おはようございます。山口と申します。ということで、今回は変態プリズンの感想会をやっていきたいと思います。よろしくお願いします。で、こちらの動画は変態プリズン、そして抜き足しのネタバレもあるので、まあ未プレイの方はぜひプレイしてからご視聴いただければなと思います。じゃあ早速始めていきましょうか。まずクリア順なんですが、この順番でクリアしていきました。クレバヤシ、組長、千里、グランド。この順番でクリアしていきました。まあ、クレバヤシのね、体験版からの続きが、まあ、一番に気になったから行ったっていう感じで、最初はクレバヤシですね。という感じでクリアしていきましたと。はい。続きまして、全体の感想なんですけど、まあ、やっぱ、クルッポすげえなっていう、ね、感想ですよね。やっぱね、その、ハードルがめちゃめちゃ高かったじゃないですか。抜き足しがあんなにバズって、ちょっとエロゲとかやらへん人も知ってるぐらいのね、ぐらいのこう上がりに上がったハードルをね、余裕で超えてくる。もうめちゃめちゃ面白かった。でもそのやっぱ作戦の熱い感じとかさ、散りばめた伏線を全部拾って丁寧にこうエンディングに行く感じとかね、やっぱそのクルッポーのシナリオのあの感じがちゃんとあって、もうすげえ良かったです。で、まあルートごとに協力する監修が違うっていうのもね、抜き足しの時にもなんか仲良くなる SS が違うかったりみたいな感じでね、あれのシステムも全員が好きになれるっていうのでね、こうどの監修も知れるっていうのがね、すごい良かったですね。で、個人ルートの小タイトル、こういつも左上にウィンドウでやってたんですけど、ウィンドウには書いてたんですけど、これね、あの小タイトルが全部ついてて、俺は紅林のルートがね一番好きで、なんかあのネタ系がいっぱい、ソフィーヤ・シコレンコの姉ですなんかとかね、いろいろあったりしたけど、俺はあの追加シナリオの周一郎ってしこれないんですよねが一番好きですね。で、変態懲役のことで、まあなんかね、やっぱ抜き足しでもこう島民を笑って最初見てるんですけど、こう愛す人とのエッチができなかったりして、こう人権が守られてないみたいな、そういうのも分かってこうちょっと反省するんですけど、こう変態プリズンでもこうなんていうか、その更生するための施設なんやけども、こう変態度を競っているっていう、こうちょっと違うみたいなね、ああいうのがあって、まあ、毎回ちょっと反省するっていうのが今回にもあったなっていうので、はい。まあ変態懲役ね、あのいいやつらなんですけどもね、ちょっとは反省するっていうところで、はい。で、続きまして、そのショーシャンクの空にを変プリをするにあたってこう見たんですよ。いや、まああの映画もめちゃめちゃ面白かったし、なんかわいせつ棒のあの棒の感じ、ちょうどこの画面に映ってるこういうこう段々になってる感じとかもね、でしかも棒の感じとかも分かって、まあなんかすげえ分かりやすくなって、ぜひね、変態プリズンやった人はショーシャンクの空にも見てほしいなっていう。まあパロとかもいっぱいあったんでね、そのポスターめくるやつとか、聖書を見て好きな言葉はあのやつとかね、ああいう系のパロもこう似合ってするんで、ぜひ見てください。はい。続きまして、まあそのクリア順に感想を言っていきたいと思います。まず紅林ルート、紅林のルートは、まあ、ソフリンとか水城所長と協力して、まあ脱獄に向けてっていうか、まあ失墜させていくみたいなルートをやったんですけど、まあギャグが多かったけどね、最初は紅林こうクールなキャラっていうか、まあ冷静ツッコミとかそういう系のキャラなんかなっていう思ってたけど、まあ情緒不安定でこう姉のことになるとめっちゃアホになったりみたいなね、ネタ方向でもいいキャラやったなっていう感じで、まあそのルートとしてもこう2人で1人感ね、あの片割れの2人で1つってい こう最後もね、こう相棒というかパートナーっていう感じで出ていくわけなんですけど、それがね、愛があってよかったなと思います。で、この姉妹の仲違いから仲直り、あれすごかった、ほんま。
最初紅林がこう笑顔で話すっていうところがあるんですけど、あれね見てられんというか、こう最初背中しか見えへんソフリンの顔どんな顔して聞いてんねやってね思って見てたんですけど、まあもう紅林も紅林でどんどんとこう地雷を踏み抜いていくっていうね、あそこがもうこう胃が痛かった。でまあその紅林が刺されて、あの仲直りのベッドのとこで改めてこう同じ感じで対面するんですけど、こう不器用ながらねこう会話してこう関係が一歩進むっていうのがね、こうなんかこう不器用さとかがねこう姉妹って感じして、あいいなっていうのが思って、まあ、この仲直りからこう脱獄に向けて進んでいくっていうね。そして吾妻夕顔監視長をこう失墜させる作戦が始まるんですけど、やっぱねクルッポーの作戦のシナリオってこうどんどんスラスラこう読み進められるっていうのね、やっぱ感じたな。ほんでしかもこう桐生五郎とかね、腰引いてドローン爆発させるあのシャーのやつとかねネタ系が多かったけど俺はめちゃくちゃ好きでしたね。でそっからまあソフリンの出所した囚人の話ね、ここめちゃくちゃ良かった。まあでも最初担当した囚人は自殺してしまって、それでも頑張ってたけど、やっぱ囚人は何度も同じことをするって思ってたそのソフリンがこう過去に担当した囚人と親しく話すっていうので、やっぱね真面目な性格やしこういい監視やったんやなっていうのも思うし、このやっぱ捕まるやつもいる中でこうちゃんと更生している人もいるっていうので、こうソフリンがやってきたことがちゃんとねあるっていうのがもうすげえよかったね。あそこねこう捕まるやつもいるっていうのを書いてるところがねまたいいっていうか、まあここのシーンは結構ねかなりこう CG とかなかったけどもめっちゃ好きなシーンですね。で最後の、手紙のノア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 のやつね、こう今までね一方通行の象徴でもあったこのお姉ちゃんお姉ちゃんお姉ちゃんのあの手紙の返事を返すっていうのがね、こうやっぱ不器用っぽさがあるのがねソフリンっぽさがあるっていうのがいいよな。社会からどう思われるかもわからんけども2人で生きていくみたいなエンドでね良かったなと思いました。で最後に紅林ルートのエッチなんですが、紅林のエッチはねこうボリュームがあるから良かった。あとねその流れでおっぱいまでいける気がするのあそことかねこうあれ良かった、あれああいうの好き。あとソフリンとエッチのところもあったりするんですけど、こう紅林ってクソエロ紫パンツなんですけど、こうソフリンは白のこうクソ革白リボンパンツなんですよ。あれね解釈一致わかる、あれすごい、うん、あせやなって思うもんあそこ、はいということで紅林ノアルートの感想でしたと。はい、続きまして旗へ耐えかルート感想なんですけども、まあ、このルートは、まあ、危険ドラッグを止めるルートなんですけど、こうどんどんと成り上がっていくみたいな感じでこう全体をこうプレイしていくと、こう旗へ耐えかがどんどん可愛くなっていくんですよ。もうこれすごかった。もう最初ねやっぱプレイしてると組長ってかっこいいみたいなね、やっぱそっちがこう強いんですよ。それはまあやっぱ組の一番上やからっていうので、そうかっこいいのは当たり前なんですけど、そっからね内面が分かってこの素の旗へ耐えかを知るわけですよ。そこがねそっからまあどんどんとハマっていくと、こう周一郎が言ったラッキーアイテム持ってみたりとかな、恋人になっての甘え出れとかね、もう超可愛い、よかった。まあでもそういうのもありつつその家族思いっていうのはブレてなかったりしてね、まあかっこよさと可愛さを持ってるなっていうのでよかった。でこうサンバガラスの立ち絵ね、
最初この延期前はなかったけど、こう延期したことで増えたみたいなの書いてたけど、あの組長のルートってめちゃめちゃ出てくるから、あれあってよかったなっていう。俺は下沼さんが一番好きな、だから隣人のあいつも言ってたんですがっていう、あの格言教えてくれるあれね、あれ好きやったわ。で、組長と紅林の知識ね、この組長がヤクザやから、こうウッコン島の建築のことが分かって、建物に地下があることが分かったり、その紅林がこうパソコンの知識とか、まあブラックウェブとかでなんかどうこうやってたから、こう電子ドラッグに気づけたりみたいなのがあって、こう設定を先に決めてんのか、シナリオを先決めてるのか、あこれ分からへんなっていう、こうすげえなって、こういうキャラやからそういうのね、あれどうやって作ってるんやろ疑問点やな。うん、なんかすごいなって思ったシーンですね。で、まあクルッポは射精を攻撃方法やと思ってない、まさにその通りなんですよ。なんか目つぶしで射精したりさ、あれね、だから射精で攻撃したり空を飛んだりとかってできひんけど、こう文の説得力があるから、なんかほんまにできそうやなっていう思ったっていう話ですね。はい。で、まあ吾妻失墜作戦の話なんですけど、まあ賭けをするっていうのもね、こう勝てる時にやるっていうので、こうああいう話ともつながってるっていうのもあるし、最後小沢を信じて火を投げたところに狂犬をぶつけるっていうね、いややっぱ小沢ってね、いいよ、小沢いいなっていう。でしかも吾妻のね、こう狂ってる感じもこう最後までおかしいっていうのがね、こういい味出してるというか、サイコパスのまま倒されるっていうのがねすごい良かった。で最後こう吾妻がね、こうめちゃくちゃにこうされるっていうのもちょっと来るものがあった。うんなんかおーって思ったなあれ。で、はい、畑江大佳とのエッチなんですけど、こう初めてのエッチの時に、私にとっての初めてで同時に最後の相手になったりするかもしれねえなって言うんですけど、あれ素直にこうね、ドキッてするしいいよな、なんかドキッていうのがあれなんですけどいいよな。でそっから進んでってアナルに入れるっていう話の時に、こう組長としてのあのかっこよさと、こう畑江大佳がこう入り混じりながらっていうところね、最高に良かった。しかもこう痛くしないでよみたいなセリフがあるんですけど、あれいや組長じゃないんですよね、もう畑江大佳が出てきてるっていうのがね、あ可愛いってなるシーンでしたね。はい。あと俺は見抜きのやつが一番好きです。はい続きまして、千里ルートの感想なんですけど、まあこの千里ルートは千里を幸せにするためにこう周一郎が頑張っていくっていうルートなんですけど、こうシナリオを作りながら千里との仲が深まって恋人になるけど、こう夕顔から狙われ不幸にするからって離れてからのこう周一郎がね、やっぱかっこいいですよねあれ。でこう千里ルートは賢くなって頭脳プレイするっていうのがねすげえ良かった。この一緒になる人によってこう上がるパラメーターが違うみたいなね、こう組長やったらこう体が強くなっていったりみたいな、そのルートによっても攻略方法が違うかったりしていくのがねすげえ良かったと思いました。でパコルの作戦ね、こうギャンブルの作戦とかでこうまんまと優雅を罠にはめてこう勝つ時もね、あそこをこうイカ様で勝つっていうのがこう囚人の絡めてっぽくてね、いいシーンやなっていう。しかもその後もこう地下に閉じ込めるところも優雅をのこう人を信じないからっていうのを利用して勝つのもね、こう千里の頭の良さっていうか、頭のいい勝ち方をしてるっていうのが良かった。でこうシステムを完成させ大金持ちでこう遠藤を迎えるわけなんですけど、
あそこね、最後こうプリズンから出るってい う, こう一般的な幸せを捨ててプリズンの地下で暮らすっていうエンドね、あれすげえなって思って、こう途中シナリオのエンディング決める時にもこの話出てきたんですけど、確かにその外の世界はとか言ってたから、プリズンの外に出るっていうのを捨てるっていうのがね、あんまりこう監獄ものの話には詳しくないからあれなんですけど、こう出ない選択肢ね、あなるほどなって思いました。で最後はビターエンドって言ってた千里が、こう最後はこう全部が全部ハッピーエンドだって言って締めくくるのもね、こう出ないという選択がハッピーエンドにつながるっていうのがねすごいなと思いましたと。で千里ルートのエッチなんですけど、まあソフリンの乱入やら、こうお姉ちゃんにエッチを見せるとか、こう無茶苦茶なやついっぱいあったけど、面白かったで言うと俺アガツマとの千里じゃないんかいって感じやけど、アガツマとのエッチがね面白かった。こう相性はいいけど性格は合わへんっていうね、こう苗させたりな邪魔したりみたいなあそこアガツマとのはおもろかったな。まあでも千里とのエッチのやつなんですけど、こう白髪でバックでエッチするっていうあれ、こうすごいお姉さん感あってグッときた。あれね、うなじがこう色っぽい感じっていうか、まあその前に年の話でこうお姉さんっていう情報を聞いた瞬間、こうグッとお姉さんに見えたっていうかね、こう属性が付与される瞬間に深みが増すというか、それを感じれてね、お姉さん感良かったな、うん、はい。ということで千里ルートの感想でした。そしてグランドルートの感想なんですけど、まあ監視庁をこう失墜させていってゲーム制作もできるけどもみたいな感じのルートなんですけど、まあ全体で言うとこう全員の問題を解決しながら周一郎が成長していくと、まあ個人ルートの問題もその周一郎が個人やと解決してたのをこう19班全員で解決していくっていうのがすげえいいなって思いました。まあ力技もあったけども、うん、よかった。で水城所長の帰省の話もね、そうなる気持ちもわかるけど、こうやっぱ今はそういうね帰省が多くなってきてるというかのもある中で、周一郎との会話ね、わかりますよね、あれ。でまあ確かにコンシューマー版もどんどん帰省が進んでね、いろんなちょっとエッチなゲームとかも出にくくなってるっていうのもある中で、確かにこういう話はあるなっていうのが思いました。はい。ほんでこう死刑前の樋口先生の話で、こう周一郎は自己解決ができるせいでこう自我が育たんかったけども、ここのシーンでこう自覚はなかったけどちゃんと成長して、こう19班のために愛のある行動をしていたっていうのがね、わかるっていうところなんですけど、こう天津くんを生み出した幼い頃の家族の話とかもね、なんかあんまり無視されがちやったとか、そういうのも辛かったけどちゃんと成長してるっていうのがね、こう樋口先生最後までこう優しかったのがいいシーンやなと思いました。でここの最後の脱獄のところなんですけど、こう積み上げたことが実を結ぶっていうので、看守警備隊懲役とかモブとか、まあ、全員が助けられながらこう脱獄に向けて動くっていうんやけど、こうもうモブのセリフとかもあって笑ってたけども泣いてたっていうかねえ、俺もめっちゃ好きやなっていうので、みんなのセリフもね、こうちょっとこう自分の変態性と絡めて、こう周一郎を助けることも言いつつ、こうなんか助けてくれるっていうのもね良かったし、夕顔監視長もあんだけこう勝てる勝負しかしないのよみたいなことを言ってた人が負ける戦いをしてくれてたり、バカ真面目なヒメルさんがね行けよって押してくれたりね、周一郎のために動いてるっていうのがね、なんかねこう敵対とかしてた人がなっていくっていうのがねすごい良かったなと。まあでもこれは最後にヒロインが
秀一郎を攻略していくっていうので、こう最後もボタ山をこう天津くんと登って、天津くんからは卒業するっていうところもね、いやそこもこう成長のところで山を登ったっていうところで良かったし、なおかつそっからのね NLNS、 あそこもすげー熱かった、もうニヤーってしてたもん。こう嵐の中でも操縦がどうちゃらって出てきた、岬岬やんそれって思って、ほんであのリストバンドの手ですよ、もう熱い、もうずーっとにやけながら読んでた。でしかもこのそっからあのまあその服イクラティとか着てセーラン島に向かうわけなんですけど、こうセーラン島について君が成したものを見てみようって言って会社の前に行くわけなんですけど、こう秀一郎がねマジ泣きじゃないですかって紅林に言われてたんですけど、こう泣くのも秀一郎っぽくないっていうかね、こう成長したからこそこう泣いてたりするっていうのがね、あここっぽくないのいいなっていうのがありました。ということでグランドルートの感想でした。よかったな。はい、ということでグランドアフターの感想なんですけど、いやすごい良かった。こう出所後ゲームの話とか、まあそれぞれエッチとかの話もあったけど、やっぱね釘谷さんの話ですよね。まあこのアフターというかこう裏主人公で、こう秀一郎のことは過去の自分と重ねて応援してくれていたりしてたんですけど、秀一郎が出た後出所が決まってもこう不安で、こう社会は許してくれてるのかとか、なんか自分は本当に必要とされているのかとかっていうのもね、確かにこう何十年もプリズンで過ごしてたりしてね、こう社会とかが変わってるわけやからね、とかまあ罪とかもねいろいろとあって、でまあでもそっからこう秀一郎の日記からこうメッセージが出てくるっていうので、んでこう屋上のあれにつながるんですけど、こう俺ちょっと忘れてて、こうああったそれって思って鳥肌立ったっていうのと、こう地味にね秀一郎もこうお姉ちゃんも矢作桜学園のね出身やって、こうあの僕とものねあの屋上のいつも話してた屋上のねあの背景が思い浮かんだんですけど、こうそこの手紙でこう釘谷さんを必要としていることを手紙で送って、こう自分の居場所があるっていうことを伝えるっていうね、プリズン初自由行きっていう、あそこいい、もうめちゃくちゃ良かった。まあそっからこのセーラントに向かって秀一郎の元に行く時も、こう釘谷さんが坊主で秀一郎が長髪になってて、しかも挨拶の拳もまあ秀一郎が社長やからこう上になってたりね、あそこも反対になってるっていうのがもうすごい良かった。いやーほんまにね釘谷さんの話はめちゃくちゃ良かった。で最後にクソデカ花丸凛も良かったとあそこね出てきた瞬間にこうつながる感じしてすげえ良かった、うん、クソデカ花丸凛良かった。はい、ということでまあ、これ良かったな CG はやっぱこれかなと。なんかあんまあれなんか顔丸いなこれこれなんですけど、まあ最後の釘谷さんね、いやまあさっきも喋ったんですけど、やっぱいいこうアフターの出る前の不安とか、こうプリズン発自由行きとか、なんかいろんなものを見てここに繋がるっていう、こう秀一郎がねこう完全に成長してるっていうのがね、こう釘谷さんがこう世話を見てくれてたけども、こう秀一郎が成長して迎え入れるっていうのがね良かったということで、はい、このシーンでした。はい、そしてこれ良かったな HCG、 まあ俺これなんですけど、あれなんかちょっといい感じじゃない、ちょっといい感じなんじゃない、まあ紅林の見抜きのやつなんですけど、俺分かった、その組長のやつでもあったけど、こう俺見抜きのやつが好きなのかもしれん、こうシコリティが高いなと思いました。こう
あのね、いい、俺どのゲームでもいいやつを見たらちょっと心臓の鼓動が速くなるのを感じる瞬間があるんですよ。それがこれとあの組長のあの見抜きのやつやった。ほんでまああのあれが好きやな、行け行っちゃえのハートのやつね、あれめちゃくちゃ好きっていうのと、こう紅林の言うエロチンポっていう言葉がね、俺はすごいとてもいいなと思いました。ハートなんていくらあってもいいなって思いました。言っとけみたいな感じで言ったけど。はい、ということでこれが一番良かったな HCG でした。はい、そして最後にまあ好きなキャラなんですけど、いやーまあみんな好き、みんな好きやけど、ヒロインで言うと組長かな。組長で監視長は阿賀妻のこう変なね狂ってるところとか、シスターの服が可愛かった。であとまあ他の懲役で言うとやっぱ花丸凛がね、やっぱこう解禁賞やからね、あれね抜き足しの時でも出てきていいキャラしてたけども、どんだけこうマッチすんねんっていうこの世界観に、こう好き勝手やってた感じもね、リンやっぱ良かったし、最後はこう人生でいい行いするのを2回目ですよって言って助けてくれるとことかもね、あそこもこうリンの良さがめちゃくちゃあって良かった。はい、でまあ男で言うとやっぱ小沢がいいなっていう、まあ釘谷さんも好きやけど、小沢のねしゃーねーなーって感じとかね、よかった。でまあ要望の多いキャラクターの一致シーンを追加のやつ、皆さん誰に投票しましたか？これ俺ね、ヒメルさんに入れたんですよ。ヒメルさんに入れたんやけども、ミスったかも。ミスったかもしれんなーっていう、こうね、その可愛くなるのか、それともギャグになるのかっていうね、貴様いきなり追っ立てるなみたいなね、なんかそっちの方向になりそうやなっていうな、実装されてもね。いや実際こう要望多いキャラって誰なんやろうな。普通にあれなんかな、やっぱそのソフリンとかになるんかな。いやまあでもソフリンあるやろうなって思って、俺はねなさそうなヒメルさんとかに入れてしもたんですけど、これもね楽しみにしておこうっていうところで、はい。まあほんでその他発売するやつでこう設定資料集も作るって言ってあったし、しかもサントラもまた出るって言ってたし、あの音楽祭とかもねいろいろこうこれからもあるっていうところで、こう全部楽しみなんですよ。でしかもこのサントラもね、やっぱ音楽もねエビカレー伯爵さんのねあれもうすごかった。やっぱねいい音楽やなっていうのが、こうマッチしてる曲いっぱい作ってくれるなっていうのが、やっぱヘンプリやってて思いました。はい、ということでここまでご視聴いただきありがとうございました。いやヘンプリほんまに面白かった、よかったゲームです。はい、ということで今回の感想会を終了させていただきたいと思います。ありがとうございました。お疲れ様でした。